はい、夜の自分、どうもナビです。さて、今日もね、ヘアスタイル解説を、していこうかなと思います。はい。で、今日は、はい、前にね、他の方やりましたけども、今日は純烈の白川さんですね、白川裕次郎さんのヘアスタイル、うん、やっていこうかなと思うんですけども、元力士っていうのがまたびっくりだよね。前なんか、去年なんかで見たんですけど、うん、そう。なんか噂で聞いたことあった気がするけど、まああんま覚えてなかった。うん。まあ、白川さんのヘアスタイル今日はやっていこうかなと思います。うん、いくつかね。で、この髪型からなんですけども、まあね、割と分かりやすい。サイド。ショートウルフってもおかしいけど、襟足長め、襟足の方はね、ちょっと長めさを残してる、うん、ヘアスタイル、ちょっとウルフバージョンみたいな感じです。うん、まあ、刈り上げは全然さ、そんなに。このサイド。刈り上げちゃってっていうような感じで、うん、ショートヘアなんだけど、もう前髪が長めだね、ポイントは。鼻上ラインぐらいまであるでしょ、これ多分横にずらしてるけど、下ろすと多分鼻上ぐらいラインまである。うん、長めなんだけども、トップ短め、要はまあなん強めすらおかしいけども、ダウンしっかり入れる、うん、要はここの前髪が長いんだよ。でもここは短いの、ここ長い、ここ短い。で、襟足をちょっと見えるの。まあ、ここ長めじゃなくても見えるよ、襟足もね。ここちょっと出るよ。うん。そうすることで何が生まれるかというと、前髪が長いから、前髪の方が長めにね、これ残してるから、襟足が長くしすぎちゃうと、どっちも長くなっちゃうから、バランスがおかしい。で、前髪が長くてこっちも短いからこそ、ここを短くすることで、ちょっとこう、縦長に見える。ウルフっぽく見えやすいというか。そう、ダウンをつける。まあ、ショートの場合はね、このとここんだけ長くて、横も長いってなると、ボブっぽくするならまだいいんだけど、中途半端な短さよりも、こう極端に長短をつけた方が、こう、ヘアスタイル的にはバランスにはいいから。うん、その辺も含めて、ちょっとデザインをこういう風にしてあげると。うん。あと仕上げはワックスよりもジェルっぽいけどね、ワックスとジェルちょっと混ぜたりとかして、仕上げると、いいんじゃないかなっていう気はします。このヘアスタイルに関しては。うん。黒髪で、ね、シンプルだし、やりやすい、わかりやすいヘアスタイルじゃないかな。うん。はい。で、この時。この時なんかは、これ後ろ刈り上げてんのかな？どうなんだろうね。2ブロック2ブロックとオールバックだけじゃないかな。後ろがどうなってるか分かんないけど、2ブロックにしてんのかな。2ブロックにしてんだったらもうサイドも米紙ボンの部分で、うん、全部刈り上げちゃって、もうオールバックにあとはしちゃってる。長さだけ残してね、結構長めだと思うけどね、うん、前の方はやっぱ長めに残して後ろ短くしてっていうような感じ、うん、極端に
言うと前髪の長さってこう長いんだけども後ろの長さは短い、こっち長い、こっち短い。そうすることによって前が長いとさ、こう後ろに持ってきた時にこの短いとことこう合いやすい、この移動距離があるもんね。うん、前髪を長めにしてやってあげる。うん、でも前髪の部分ね、ここにメッシュ、うん、まあワンポイントね、ここの付け根のここの部分だけど、だからこれって下ろすと結構隠れるんだよ。そう、この内側に入ってるから下ろすと前から上の方が髪の毛にかぶってくるからそんなに分かりづらいんだけども、まあ、上げるのを前提としてメッシュを入れてると思うから、うん、そういうデザインをするっていうのがね、まああとはなんだ、普通にカラー、まあ、白髪染めとかだと思うんだけども、普通に染めてるだけっていう、一部分だけこう金髪で抜いてね、隠すというかさ、うん、ちょっとポイントとしてやってるっていうような感じかな。別にカット自体は難しくないし、カラーがちょっとね、こうワンポイント入ってるからどんな感じなんだろうって難しく考えるかもしれないけど、意外と簡単です。うん、難しくないヘアスタイルなので、別にカラーはしなくてもカット自体はやりやすいヘアスタイルですよ。うん、ほいほいほい。はいね、この時のやつ長いね、長いし、まあ、サイドから上げして3パート、襟足短め、まあちょっと一番最初と似てるね。ね、一番最初とちょっと似てる。似てるけど、まあ、うん、長さが違う。これはだから要は、ここの段がない。段がこれ短いって。ルーフっぽくしてるけども、これは段が少なめ。上に高さを出すというよりかはダウンつけてるんだけども、この時よりも長めに設定してるね。そう、うん、まあこの外流しに関してはアイロンしてるかパーマしてるかだと思うけど、まあアイロンだと思うけど、アイロンとセットでどうにでもなるからあれなんだけども、サイドの部分の刈り上げはまあここの多分右上 1-2cm ぐらいとかちょっと斜めに取ったりするから、もしかしたら、ちょっとこう斜めに刈り上げ部分を取ってるかもね。うん、で七三で分けて、うん、耳そうだね、結構長めだね。耳4分の3ぐらいのラインか、もう耳隠れるぐらいかぐらいの長さで、それを流して、まあ、それに対してダウンをつけて流して、で後ろは短くしてっていうような感じになってるから、まあ、前に重きを持ってきてるよね。こういう前に重きを持ってきてるスタイルっていうのは後ろを短くしないとバランスが悪いですよっていうのが一つあるので、うん、それだけ注意かなっていうところですね。うん、ダウンはさ、この毛流れがあるじゃない、こう動いてる毛流れ後ろに、でこの後ろの毛流れはダウンが全くついてないとできないの。それはこれは毛が流れないから、ダウンがついてないと毛は流れません。うん、ただここぐらいまで短くしちゃうともう立たせるとかっていう方のデザインとして作られるから、ある程度まあ 4-5cm ぐらいの段はある程度つけてあげて、毛流れができるようなバランスに持っていってあげる。そこは美容さんは分かってるし、毛流れをどういうふうにしたいか、どういうふうに持っていきたいか、こっちはこのぐらいの流れでこっちはこのぐらいの流れしないといけないなとかっていうのは専門的な話になっちゃうので分からなくていいです。とにかく毛が後ろに流れやすいようなカットにしてくださいっていうふうにすれば問題なく
できると思います。まあ僕からはちょっとね、ちょっとバランス悪いんだけどね。ちょっと、うん、多分伸びきっちゃってるってサイズだけ買ってるのか、ちょっと伸びちゃって重いかなっていうイメージもあるんですけど、まあそこは好みとか、なんとも言えないところだと思うので、そこだけ、まあ自分のバランス好き好きで合わせていただければいいかなと思うので、ぜひ参考にしてみてください。バイバイ。